それではお待たせいたしました。本日もお忙しい中多数お集まりくださいまして誠にありがとうございます。そしてインターネット中継をご覧の皆様お待たせいたしました。ただいまより新日本プロレスの記者会見を始めさせていただきます。さて、今回の記者会見ですが、戦国演武絆プレゼンツレッスルキングダム11 in 東京ドームの全対戦カード発表記者会見ということになります。おかげさまをもちましてワールドタッグリーグ2016仙台大会も大盛況のうちに幕を閉じました。優勝チームが真壁刀義本間朋晃というチームに決定いたしまして、この結果を受けての今日の対戦カード発表という形になります。そしてですね、今日冒頭でまず大きなニュースが一つございますのでお伝えいたします。1月4日東京ドーム大会の対戦カードを今日すべて発表するわけなんですが、当日1月4日当日テレビ中継が決定いたしました。1月4日の24時15分よりテレビ朝日にてワールドプロレスリングの特番が決まりました。タイトルが新日本プロレス45周年記念新春ワールドプロレスリングスペシャル 1.4 東京ドーム2017ということです。時間放送時間に関しては24時15分から26時51分まで、ですから2時間41分という、大きな枠での放送が決定いたしました。テレビ朝日地上波放送が決定しております。当日のこれ録画放送という形になるんですけども、もちろん新日本プロレスワールドをご覧のチャンネルでは、当日ライブ中継も予定しておりますので合わせてお楽しみいただければと思います。では私の方から東京ドーム大会の全対戦カードを発表させていただきます。すでに発表したものも、重複するところがございますが、改めて順番にご紹介いたします。ではまずはじめに第0試合が1分時間差バトルロイヤルニュージャパンランボー、これは参戦選手の数については未定となっております。恒例のニュージャパンランボー第0試合にご用意いたしました。そして第1試合です。テレビアニメタイガーマスク W スペシャルマッチ、タイガーマスク W 対タイガーザ・ダーク。第2試合 IWGP ジュニアタッグ選手権試合、マット・ジャクソン・ニック・ジャクソン組対ロッキー・ロメロ・バレッタ組。第3試合はネバー無差別級6人タッグ選手権試合ガントレットマッチ、デビッド・フィンレイ・リコシェ・小島聡組対ウィル・オスプレイ・吉橋・石井智弘組、武士イービル真田組、さらにはハングマンページ高橋裕次郎バッドラックファレということになっています。ちょっとややこしいんですけども4チームが出場いたします。2チームで通常の6人タッグマッチを行って勝ったチームがまた残りまして、次のチームと対戦する、勝ち残り戦という形ですね。すべての試合は60分1本勝負で行われます。4チームが参加してのネバー無差別級6人タッグマッチ行われます。それから第4試合です。スペシャルシングルマッチジュース・ロビンソン対コーディ。第5試合は ROH 世界選手権試合カイル・オライリー対アダム・コール。第6試合 IWGP タッグ選手権試合、タンガロア・タマトンガ組対本間朋晃・真壁刀義組。第7試合 IWGP ジュニアヘビー級選手権試合串田対高橋ひろむ。第8試合ネバー無差別級選手権試合柴田勝頼対後藤博樹。そしてセミファイナル第9試合 IWGP インターコンチネンタル選手権試合内藤哲也対棚橋博。そしてメインイベント IWGP ヘビー級選手権試合岡田和親対ケニーオメガ。以上全部で10試合が決定いたしました。お手元に資料がございますので改めて、ご確認のほどよろしくお願いいたします。さあそれではですね、以上東京ドームの対戦カードを発表いたしましたが、第6試合 IWGP タッグ選手権試合東京ドームで王座挑戦が決定しましたのはワールドタッグリーグ2016に優勝しました真壁刀義と本間朋晃のタッグチームであります。このチーム皆さんご存知の通り昨年に続いての優勝連覇達成ということになりましたので、その喜びの声をここでお届けしたいと思います。では優勝した真壁選手と本間選手にここで登場いただきます。いきなりびっくりした。さあよろしく。ポーズいいの？いらない。写真撮影は後ほどまた時間を。かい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 。じゃあ、失礼します。はい。
ではですね、今年のワールドタッグリーグ2016優勝いたしました。また史上初の連覇達成という真壁選手と本間選手にお越しいただきましたので、改めて喜びの声をここで伺っていきたいと思います。ではまず本間選手からお願いいたします。はい、やっぱあれですよね、史上初ってなんかすごい響きますよね。それを僕と真壁さんでできたってことに誇りを思いますし、まあ、これをこの史上初の記録をどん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 、はい、伸ばしていければなと思います。はい、ありがとうございます。では続いて真壁選手お願いします。まあでもやっぱり本当に今本間言ったみたいに史上初、連覇だよな。史上初とかそういうことはもうどうでもよくてさ、連覇だよな。今のさ、俺と本間でしかできないプロレスで、俺と本間でしかできない、勝ち方でのし上がってきたつもりだから、ちょっと本当に決勝はマジ冗談抜きな話で、俺と本間2人とも乗されてやべえなと思ったけど、いい時代ね、いい時代もう感じた気がするね。あの時はいけると思ったんですけど、やっぱ今日なんて痛いですね。やっぱり痛いよな。疲労度がマジでやべえよ本当に。その辺シリーズが激闘だったっていうのは、本当だな、長かったです。長かったな、だってあの、なれ最初ほら、あいつだ、あの山本、あのごめんなさい、吉達とさ、ビリーガン、あのビリーガンの後で聞いた年齢だよな、53? ふざけんじゃねえよ、まあ、まあ近いっすね。近いよ、近いの、まあ大体、まあ、10個も上だもん。意外しろわ、お前もそんな変わってんじゃねえか、お前。いや、でも、怖いよな。あれはすごいっす。あの年齢で、あの身長であの体がさ、でも励みになりますね。逆にな、あの年齢でも俺たちが恐怖を感じたからさ、その部分って言っちゃやっぱりすげえよ。だって何、やつの攻撃のスピードも落ちねえしよ。な、最初から最後までさ、あいつのレベル落ちなかったろ。やっぱ強敵だよな。さすがだなと思ったよ。で、あともう一つ、柴田と永田だよな。あのチーム、最後の最後までさ粘ったつもりでいたけどよ、まあほんまがね盾になって俺を救ってくれた部分はあるんだけど、やっぱり最後行かれた部分もあって、そういうのを考えるとやっぱり全てに勝たねえと気が済まねえと思うし、やつらにはリベンジしてえなと思ってるよね。まあだから一つこのワールドタッグリーグ、優勝できて安心、そんなこともねえんだよな。逆に言うと優勝できて、おい見たかお前らよっていうのが俺と本間の正直な気持ちだよな。真壁さん多分分かってないと思うんですけど、今2チーム上げたじゃないですか、2チームに負けてるんですよ。そうだよ。わあ、分かってる分かってる、バカ、そこまでバカじゃない。そこまで頭打ってねえぞ。いや、たまたまかな。バカ言ってんじゃん、今日昼間何食ったかもそれは忘れてるからね。そうなんですか。そりゃそうだよ。だからあのチームに負けてるっていうのがやっぱ俺たち悔しいわな。悔しいですね。だからやっぱりゼガヒでも、この次のシリーズ、その次のシリーズも多分当たる可能性はやっぱりでかいんだよな。そういったところに関してはよ、借りは返すってことだよな。いや楽しみですね、6試合目。いや楽しみですね。その6試合目で、まあ、第73代新チャンピオンが決定しますから、防衛はさせません。あとやっぱ東京ドームの全カード見てもやっぱ想像出る大会じゃないんで、本当あの長い花道を歩けることをすごく楽しみにしてます。それで東京ドームではこけしをバッチリ決めて新チャンピオンになりたいなと思います。昨日の今日の話だからよ、正直あの何憎しみとかそんなもんねえんだ今は。今はねえんだよ。ただよ、時間が経てば経つほど、まあ、会見、こういう会見が終わった後、またその取材を受けた時にさ、またメラメラと燃え上がってくるんだよな。確かにタンガロア、タマトンガ、確かにすげえやつだよな。これ冗談抜きな話で、タマトンガのレベルがものすごい上がってんだよ。それは多分見てる連中も思ったし、控室でその試合を見てる レスラー連中、やつらもみんな思ってるはずなんだよな。確かに本当に腕が上がってんだよ。強さも上がってんだよ。そんなものも含めてさ、まあ俺と本間で相手が強大になればなるほどワクワクしてくるでしょ。相手にとって不足はねえわけよ。
だチャンピオンだろ。おい、こっちとらお前ワールドタッグリーグの2連覇のチャンピオンだよ。あ、はっきりとだ、はっきりと結果を伴ってベルト巻いてやる。それだけだ。2時間40分ってほぼほぼ全試合いけるじゃないですか。じゃあ会場に来れない人もテレビで見れるってわけですよ。うん、そうです。でもテレビで見れるんだけども会場に来てもらいたいですね、やっぱり。会場に来た上で反省会の上で反省会も兼ねてお前の声だけで人が笑ってんじゃん。夜に見てもらいたい。まずは会場に足を運ぶ、まあ、足を運ぶもらいたい。そこから始まるんですけど、2時間40分ですごいっすね。これはこれはすごい。これ我々の試合もいけますよ、お前さん。いや、いけますよ、当たり前だろ。試合中頑張って考えろ、お前。第6試合だぞ。まだいけますよ。いけるよ、バカ野郎。いけますね。俺たちはお前、俺と本間はね、やっぱり合言葉として一番こう来るのはやっぱカッコつけることだからよ。俺と本間がね、もうベルト目の前に巻いてたもの取られて取り返すだろ。あ、ほんでお前ワールドタッグリーグ2連覇だろ。一番かっこいいだろ。そこに標準は合わせてから。かっこいい。かっこいいんですけど、泥臭いっすよね、なんか。泥臭いな。確かに、あの、綺麗な感じでかっこよく決めたことねえからな。思ったんですよ。泥臭いのもかっこいいかなと思ってきた。どっちなんだよ。どっちだよ。これまで、どっちですか。かっこ悪いですかね。かっこ悪いですか。まあ、だから泥臭いからこそ人の心に残るんだよ。だからそういう試合してきたよ、俺たち。そうなの。そうなの。お前聞くのやめろ。そうなの。聞き返すのもやめろ。そういうことだよ。いや、本当でも、ああいう戦いっていうのは、僕と真壁さんにしかできないと思ってるんで、あの兄弟には絶対負けたくないです。2連敗してるんで、2連勝してやりますよ。もちろんだろう、お前。俺、あの、ほら、4月ぐらいか、陥落してからさ、俺と本間ってさ、誰よりもさ、インパクトあるわけだ。道端歩いたら誰も声かけ、誰も一番声かけてくるしよな。その中でじゃあ新日本プロレスの中でどれだけお前栄冠持ってる、ベルト持ってねえじゃないかよ。そのさ、落差にすごくあの自分自身のプライドが許さなかったよな。正直よ、ふざけんじゃねえ、ふざけんじゃねえって、だって俺と本間のさ成り上がったその根本は反骨心だから。反骨心があるからこそふざけんじゃねえなんだ。だからそこで今回こういう形になって絶対にリベンジを果たさなきゃいけなかったし、果たす相手が決勝だったろ。これも間違いなくな、ああやって結果出せて一つはホッとしてる部分もあるよ。だけどよし、じゃあ次だってエンジンかかったよね、また、トマ選手もやっぱちょっと今年は悔しい部分も。いやー、悔しいことばっかりですね、本当に。まあ、あとはそうですね、両国そういう大会場に取られて、でもう一回どんたくで取り返そうと思っても取り返せず、もうその後全くもって名前も出ず、まあ順番回ってくるかなと思うと、やっぱりね、今のこの新日本プロレスの選手の厚さではなかなか順番回ってこないんで、どうやってアピールしていこうかと。やっぱりこのワールドタッグ優勝しかないよ。でも一つやっぱり間違えてほしくないのは、ワールドタッグ優勝イコールその IWGP タッグの挑戦権じゃないんですよ。やっぱワールドタッグのリーグの優勝は優勝なんですよ。もうここの優勝だけはやっぱり誰にも譲りたくないですし、はい、もし来年チャンピオンとしてワールドタッグリーグに参戦できたとしても、ぶち切り優勝したなという気持ちです。もうワールドタッグだけには特別な思いはありますよ。はい、自分は特にねえよ。ただあの瞬間リーグ持ってるのは俺だしな。だから俺が最後取んなきゃ意味ねえんだろ。いや、そこは僕素直にタッチいただけてもよかったかなと思った。いや、あそこでタッチするとなると、はい、お前が出しゃばれてくるだろ、はい、そうすると俺がこうまた戻んなきゃいけないから、はい、っていうかちょっと待てよ、はい、そんな理由で余裕なかったろ、大変だからそんなこと考えてる余裕はねえよ。もう今だ今だ、そういうもうそういう部分だよね。チャンスも一瞬だった。そう、じゃあまあどちらかっていう別に順番決まってるわけではなくて、うん、やっぱり行ける時に、そう、行ける時に行けた方が行かないと。だから今回の多分リーグだと俺2つしか取ってないだろう。うん、あとのね全部本間が取ってるしさ、うん、そういうの考えるともうチャンスここだと思った時に取らないと取れねえよ、そう簡単には。強いっすからね。逆に言うと
とでもあの、まあ、トップロックから2つの必殺の技があるっていうのは結構大きい。それはそうよ、はい、それでのこけしインパクトだろ。こけしインパクトでのそれぞれのさフィニッシュ持ってったらさ、誰が返せるよ。あそこで返したら腰抜かすな俺たちがな、もう出すもんねえもんな、うん、それぐらいの魂入った技だから、うん、やっぱ真壁さんそういうふうに言われてますけど、やっぱり初期の GBH の、 あの気持ち、あの慣れ合いじゃない、俺が俺がって気持ちはやっぱりまたやるんで、や自分の取りたいって気持ちもあったんで、やっぱり若干悔しいさあります、ね、嬉しいんですけど、もちろん嬉しかったんですよ。でまた俺が取りたかったっていう気持ちも、昨年の優勝はあれだから真壁さんの懐の広さで、あの言ってくれたかもしれないですけど、今年はちょっと余裕じゃなかったみたいですね。余裕ねえよ。余裕ねえよ。他にご質問ある方がいらっしゃいますか。お前ら本当に何遍も言うけど、お前意外に質問してこないとお前ら帰りただ帰れると思うなよ。シソン。シソン。シソン。あ、はい、お願いします。お。来年が、1月4日、また今年と一緒でタイトルマッチから始まりますけど、来年お二人は節目の年っていうこともあって、はい、こう思い描いてるこうプランなんていうのはあった。そうね、来年俺もほんまもデビューして20年だからな。20年って分かる？俺デビューした時の年は20歳になるんだね。そう、成人式だよお前。すげえことだよ。え、何かおかしいこと言ったのそうだろう、だって20年だぞお前。一丁前ですね。一丁前だお前。いや、メモだからふざけんなこれ。大変ですね。長い、20年だお前。ちょっとさ、このやりたりいい加減にしろ。いや、ほんとに。いや、ほんと。まあでもそんだけ俺たちほっとしてんだ今。まあそうそう、激闘。あんだけのさ、激闘やってね、ワールドタッグ2連覇だぞお前。これね、さっきほんま言ったけど、タッグリーグ取ったから IWGP じゃねえんだよ、うん、このタッグリーグ取るってどんだけすげえことかってこと本当に分かんねえとダメですよってことだよな、うん、で質問なんだっけ質問は、うん、まあ節目の年なんで、うん、最高のスタートを切ってそうね、それが何かこうやっぱ大きな、うんうん、もう本当に20年だから、はい、本当に節目も節目だよな。20年って誰ちもがほらやり届けるような、うん、期間でもねえし、20年この最高の今のシチュエーションで、ね、別にほら俺たち確かに全盛期って言ったらさ、今の20歳ぐらいのガキどもに比べたらさ確かに落ちてるかもしれないけどさ、プロレス感だったりプロレスのテクニックをしたらさガンガン上がってるからな今な、うん、だからそういったことではまた新たな試みをしてみてえよな、うん、もう前も言った通り、うん、タッグチーム今もちろん取らなきゃいけないし、うん、それ取った後は俺もほんまもシングルでも勝負してみてるし、いろんな意味でベルトを腰に巻きてやな、うん、これはプロレスラーである以上は絶対条件だよな、うん、プロレスラーを名乗ってる以上はよ、それだけの野望を持ってないとレスラーじゃねえと思ってるから、うん、そういうのどんどん実現していきてやな、うん、本間さんも、はい、同じ、まあ、そうさ、タッグイコールもう真壁本間っていうのをですね、もうみんなにやっぱり知ってもらいたいですね。もうタッグといえば、ああ真壁と本間だなっていうふうに言われるようなタッグになっていきたいなと思います。あと20年目ということで、まあ、 あの20年っていろいろありましたけども、まあみんなが聞くと疲れたなとか体しんどいなとか言う人いっぱいいると思うんですよ。実はですね、自分すっごい調子いいんですよ。本当に半端なく調子いいんですよ。体調も良くて、ただまあ若干ね、あの頭髪気になってる人いるかと思うんですけども、まあ、ここはちょっと調子悪いですけど、他の部分はねめちゃくちゃ調子いいんでバリバリいってやろうと思います。20年目は、はい、最終的に失笑じゃねえかもうちょっと来いよ、来させろよお前、ふざけんなお前、そういうとこだろお前。冷めてんすみんな。冷めてんの、まあ、目覚ますぞお前ら、覚まさせんぞお前らっていうことだろうな。どう、あのいいまとめだと思います。他にご質問ある方はもう大丈夫ですか。もう大丈夫、もう大丈夫、もう大丈夫、これで閉めちゃってもらえます。
もいちょいな。よろしいですか。よろしいですか。あとまあこのトロフィーっていうのは去年からなんですよね。はい、だからまあ僕とマクレさんしか触ったことないトロフィーなんで誰にも触らせたくないですね。はい。そうだね。このトロフィーは守り続けていきたいなと思います。はい、ありがとうございます。では質疑応答は以上とさせていただきます。はい、この後はではトロフィーを持っての記念撮影という形になります。インターネット中継をご覧の皆様とはこちらでお別れという形になります。本日は 1.4 東京ドーム大会の全対戦カード発表記者会見を行いました。ここまでご視聴誠にありがとうございました。こちらお願いします。はい、ありがとうございます。